はい、こんにちは、ナンマンです。朝からね、西風が吹く予報だったので海を見に来ました。すると安土玄君が一人で入ってましたね。日の出とともにサーフィンしてたみたいですよ。さあ、そして波はね、こんな感じ、なんかねガタガタしてるんですよ。そんな中一人で攻めておりました。やりますね、さすがですね。そしてトップダウン、プルアウト。サイズはね、なかなかあるんですよ。たまにね、頭オーバーぐらいのが入ってきて、いいやつはグリングリンなんですけども、ちょっと捕まってましたね。これでオフショアが吹いたらね、もう最高なんですけどね。ちょっとね、ジャンクコンディションの中来ました。カコちゃん、はい、こんにちは、おはよう。とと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 近づきすぎみたいな。はい、おはようございます。おはようございます。もう今日も もういつも通りの可愛いですよ。いやだやばい、今日はやばい。引き目で、はい、はい、風が変わる前でちょっとジャンクっぽいんですけども、元くんが一人で入ってます。乗れてますよ、意外と。しかも人がいない、貸し切り。どうですか、今日の波は。よくないですね。え、よくないです。よくないですよね。よくなるんじゃないですか。今がよくなりますよ、多分。はい、なのでいつものところとは違うんですけども、頑張っていきましょう。はい、はい、お願いします。お願いします。ちなみに、この間水着のインスタを見ましたけども、はい、あれに入るんですよね。いいえ、あ、はい、今日は入りません。今日入ってください。いやです。持ってきてますよね。持ってきてません。はい、じゃあ水着チェック。ノーノー、わかりました、はい、じゃあよろしくお願いします。お願いします。さあ、サーファーがね、どんどん集まってくる中、安土玄、おっと、でかい、カモン、うん、無理か、ちょっと弾かれてますね。そしてもう一発、カモン、おっと、無理か、みたいな。さあ、皆さん集まってきました。大志くんはね、この後チキンになって帰りました。そしてみたらいくんは入ってきましたね。さあ、そしてそんな中、皆さん着替えている中、安土玄が一発かましてからの、さあ来い、どうする、もう一発みたいな。そしてパンピングでセクションを見つけてもう一発。さあ、おっと、もしかして上がってくるのか。このあとね、学校だそうです。さあ、みたらいくんが着替えが終わって海に入ってきますね。頼んませ。そしてカコちゃんも着替えましたね。頼んませーみたいな、もうダブルで頼んませーみたいな、そんな感じですね。さあ、なんだかんだ言ったらね、高島いぶきくんが入ってきましたね。あれ、誰かって言いながら、みんな、わー、わかんないとかって言ったんですけどね、高島いぶきが入ってきて、突っ込む、飛びます、やりますよみたいな、そんな感じで見せてくれましたね。さあ、かこちゃんがテイクオフ。まずは、おっと、早めにプルアウト。これじゃないわ。さあ、そして高島いぶき、ナイスフィンアウト、回れ、うわー、ちょっと無理か、ちょっとジャンクなのかみたいな。さあ、そしてね、いろんなサーファーの方が入ってきましたね。さあ、どれを見るの、どれを撮影するのみたいな、そんな感じでカメラがビュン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 探してますね。さあ、そしてどうするみたいな。さあ、山田くんと助松くんが入ってきましたね。この2人仲がいいですよ。もう本当に付き合ってんじゃないかなというぐらい、なんか怪しかったですね。さあ、そして高島いぶき、スピードアップからのカラップに持っていくが失敗なのか、プルアウトなのか、よくわかんないですけどね。さあ、この方も乗ってましたね。さあ、ビュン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 。さあ、またしても高島いぶき、ブレーキングかけながらセクション作って、お、軽めに飛んだが、これは俺の飛ぶ発射台でないみたいな、そんな感じですね。そしてカコちゃんが乗るが、すぐにプルアウト。さあ、後ろは来た、タカトねじ込む、しかしインコンプリート。でもやりますね、もう怖がらずにギューンと攻めてますね。そして高島いぶき、回そうとするがインコンプリート。さあ、またしてもタカト、うわ、手げほれちょ、あんた、もうこれオフショーやったらね、もう最高やちけんね、皆さんね。しかしね、風がね、
もう合わないんですよね。さあそして御手洗くんがそんな中左側から乗ってきては、そして当て込んでからのプルアウト。さあ次から次へと、お、これスケマスくんですね。ナイスオプターンからの来い、まとめてきましたね。いいですね。さあそしてカコちゃん来た、お、軽めのチューブからのプルアウト。本当に今やるね。さあそしてカメラがパン、タカトが乗ってくるがちょっと早いのでプルアウト。さあこちらは御手洗くんですね。トップターン、そしてもう一発からの合わせて来い、わーっとナイスです。おっと御手洗くんも終了ですかね。さあそして高島屋吹き一人でもう暴れん坊将軍やったですね。もうすごいことになってましたね。そしてこれはスケマスくん一発かましてからのもう一発、そしてプルアウト。さあこれは高戸くん来い、カモン間に合う、お前ならいける、あー無理かーみたいな、あんた早う立たんかいよーみたいな、そんな感じですね。さあそして手前の波に乗ったのは、さあ行きますね。さあアップスアップスさん、後ろの波がいっちゃねこれ、ほら後ろの波、ほらおらららら、らいい感じ。もうねちょっと走ったっすね、いかったっすね。さあそして高島由紀エアー、しかしどうだってとこい、うー無理みたいな。さあスケマスくんが合わせてきます、ナイスアップターン、おーギリギリからのもう一発、うまい。ちょっとねバックオッシュ入っててね、こうバウンドしてますね、それにうまく合わせてますね。さあ高戸がいった、まずはあらロールイン気味に持っていくが姿がない、いただけピヨーンみたいな。さあそしてこの方もうわー頑張ってるピヨーンみたいな、そんな感じで乗ってましたね。そしてプラウト、さあ波に押されてきたのはカコちゃん来い、カモン、うわあんたそこロールインでもいかったかもしれんねみたいな。さあ後ろ高戸カモン、おっと今度はロールイン気味にちょっと乗らなかったみたいな、その前に高島いぶきが乗ってきてレイバックみたいな。さあスケマスくんナイスオプターン、おーノーズが刺さるかと思ったけどちゃんとケアしてますね、ノーズが刺さらない、おっと褒めたらあんただいぶしょったねみたいな。さあカコちゃんカーブからのカモン、ここじゃどうやら、もう決まった、やりますね、最高ですね。さあそして高島由紀スピードアップからのカモン、おらもう勢いがいいと、もうさあそしてスケマスくんこれはどうだ、軽めに合わせてからのプルアウトみたいな、そんな感じですね。さあ高戸がいった、おこれいっちゃね、スピードアップスピードアップ、うわ前落ちたか、残念無念。さあそしてカメラがパン、誰が行く誰が行く、行けるのか行くのか、うわーおら無理っすみたいな、うわー生えっすわーみたいな。カコちゃんが行った、まずはナイスオプターンからのおっとプルアウト、そして高戸が一発、そして様子見ながらもう一発からのもう一発、おっとちょっと吸い込まれてそんな感じ。さあそして後ろの方では乗っていく乗っていく、そしてプラウト、さあそしてこれは高島由紀レードテイクオフからのナイスアップターン、おっと足が滑った、あんた滑らなかったらもう一発当て込んでもうエクセレントやったかもしれんねみたいな、そんな感じだったね。おっ高戸が一発かましてからのもう一発目が惜しい。さあ高島由紀が乗ってきた、まずはナイスギリギリ当て込む、おっともう高島由紀もここで終了ですかね。はいお疲れ様でした。おわもう顔がもう疲れてますね。しかし今回はねもう暴れん坊将軍でなかなかやったねあんた、しかしあんボトムカラーがもう激しいねみたいな。さあ激しいといえば高戸くんがローリンに持っていくが激しいワイプアウトみたいな。さあカメラがターンしたらカコちゃんが乗ってきた、さあどうする、さあちょっともうジャンクコンディション、うわどうするのかな、うわ暴れてるもう踊ってるみたいな、そんな感じで、あらカコちゃんは上がってきましたね。はいお疲れ様でした。はいお疲れ様でした。はいお疲れ様でした。波はどうだったですか。いや乗ってる人は乗ってましたね、ちょっとつかめなかったです、いい波、まあこんな日もあるさ、そんな感じで次行きましょう。はい。じゃあ最後に締めてください。この動画がいいなと思ったらグッドボタン、高評
カーじゃない、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でバイバーイ。